軍の基地の中に入ってきました。入り口でパスポート見せて走っております。いやー、土砂漠地帯を走っております。すぐそこは海なんですけど、このなんか笛みたいな鳴き声、目の前のこいつです。こいつまさかの野宿かと思ったんですけども、無事に泊まれることができそうです。6ドル払って泊まれるそうです。真っ暗ですが、ぎこちない中このテント張りました。ちょっとポールがいまいちだったな。遅かった。